まもなく京都です。12号線に到着、お出口は左側です。車内にお忘れ物はございませんか？お忘れ物がございませんよう、今一度2段のホーム、座席の周りをお確かめください。また、降りるときにはお足元にご注意ください。京都を出ますと、次は名古屋に停まります。ありがとうございました。京都に到着です。名古屋を出ますと次は